はい、そういったところが整理されてくるとより安定するのかなと思います。高い位置でボールを奪いました。その柴山です。裏に抜けていく富山、1対1、富山のシュート、決まりました。今日2ゴール目、富山。今度は裏抜けから追加点、大宮。前半の25分です。前節、前々節は無得点だった大宮が早い時間に追加点を奪いました。まあ、ここも、まあ、柴山拾ってからの富山と の, この2人の関係、はい、まあ、裏側も少しラインを止めてしまいましたけど、まあ、しっかり富山ゴールするというのは良、まあ、かったと思います。うん、高い位置で奪ってショートカウンターでの追加点です。落ち着いていました富山。